帰りもですねちょっと撮影したいと思って撮っております。行きも先ほど撮りましたが帰りもですね、どのように動画になるか今ちょっと撮影しております。どちらのがですね新緑として綺麗なのか自分でもちょっといろいろと見て、どちらかを発布したいなと考えております。こっちの方が綺麗かな。ですね、なるべくゆっくり走っております。行きもだいたい取って今下っております。ですね、喋りましたが、今日は本当に晴れてですね非常に清々しい乗鞍高原らしいですね過ごしやすい一日になりそうです。ただ明日はですね午前中なんか雨模様の予報が出ておりました。まあ本当に最近は晴れたり、まあ、雨が降ったりとちょっとかなりですね天気がですね目まぐるしく変化しております。本当にまあなんでかなっていうぐらいですね。まあだいたいこの季節はこういうことあるんですけどそれもつけてもちょっと気温がですね私もだいたい過去何年分でしょうか8年か10年かな、だいたい気温の最高気温と最低気温はつけてはいるんですが今年ほどですねその前日とその10度以上もその気温が高かったり低かったりするっていうことはですねあんまりデータ的にはないですね。今年は特に気温が本当に1日で10何度違うというのはもう今年は何度経験したことか分かりません。昨日もそんな感じでした。いやーほんとまあなんて言うんですかね今感染症でねまあこんな世の中になってしまったんで私も仕事やらプライベートやらいろんな面でいろいろ障害というかまあいろいろ制約受けてまあ精神的ストレスも多くはなってはきてはいるんですけどまあそれもあってか体調もですねいい時と悪い時がまあ年のせいもあるんですけどもなかなか、若い時のようにはいかなくなりました。まあそんなこと言ってもしょうがないんですけどまあこうやってまあ皆さんにですね、来れない分、乗鞍高原の今の状況様子特に今このようにですねすごい新緑がですね緑のアーチ緑の回廊これが綺麗なんでどうしても私はもう撮りたくて本当は自転車でも撮ってもどうかなっては思いもしたんですけども、自転車ですとね私にどうしてもそういうハマってしまうというんでしょうか、自転車の方に夢中になってしまうんでコメントは言えないし、どうせぜいぜいハーハーしてる息まあゆっくり走ればいいんですけどね最初そう思っててもやっぱり追い込みたくなるっていうわけじゃないんですけどどうしてもやっぱり真剣モードになってしまうので今日はあえてですねこのようにですね皆さんにお伝えするために、自分の車で、車載により、綺麗な新緑である乗鞍高原ということで、乗鞍岳線エコーラインをですね、
三本岳から観光センターぐらいまでをですね撮影できたらなと思って今撮っております。一部多分いろいろ編集っていうかカットですね、編集って言ってもカットぐらいなんですけども、あまりにも長いと皆さんにもちょっとご迷惑かなっていう、まあある方、まあ知人なんかでもですね5分以内にしてくれたからなとかっていうのはあるんですけど、私はどちらかというと長いですね動画を配信したいなという個人的には思ってるんですよ。それなぜかと言いますと、やはりですね乗鞍高原をですねその 1,2 分か3分で送るっていうのは非常に難しいんですね。これは多分まあ何が違うかと言いますと、やはりですねこののんびりしたムードっていうんでしょうかね、過ごしやすい、乗鞍高原らしさをですね映像で撮るのは楽なんですよね。やっぱり撮るのはいいんですけど、その撮った時に流そうと思う時に写真のように切って貼り付けるのはどうかなっていうのを私は心情的に思うんです。実際皆さんが体験するのはやっぱり写真で体験してるわけではありませんから、やっぱり動画っていうのはそういう点では連続性を持ってですね皆さんにお伝えできれば最高かなというのは私は思っております。まあ当然ですね余分なところはですね、まあ、切るべき、つまらないところは切るべきだなとは思うんですけども、なるべくですね長めで、まあ見る方がちょっと大変かなとは思うんですけども、そこは皆さんですねご容赦願ってもらえればいいかなっていうのが私の個人的な感想です。まあ先ほど奈良の木走った時にですねもうツツジが2日前はツツジ咲いてなかったんですけどね、あっという間にツツジもですね昨日の雨から咲いてましたし、本当にちょっと急変して、今日はちょっともうこれ1本しか取れませんけども、明日もですねちょっと一ノ瀬行ってツツジがどんな状況になってるのか、まだ一ノ瀬のツツジは早いとは思うんですけどね、確認しながら通ってるというか、その今日の乗鞍高原シリーズとかですね、今休暇村のゲートを越えました。まあ一ノ瀬行った時にはよく確認して、まだつぼみだできてるなできてないなとかね、それ見ながらですね、撮影はしているんですけども、花が咲くような素振りというか感じはしなかったんですけどね。今休暇村通過です。皆さんに新緑の今の乗鞍高原をお伝えしております。はい、正面はですね、休暇村のスキー場になります。雪がないとこんな感じになりますね。もうほとんどエンブレ状態で走っております。今日も晴れ間バスですかね、これ晴れ間バスですね、運行してますね。はい、緑のアーチ、緑の回廊、乗鞍高原の乗鞍岳線エコーラインです。まあこれを見てつまんねえっていう人もいるかもしれませんけども、皆さんがですね車に乗って乗鞍高原の乗鞍岳線をですね、三本岳から、まあ、行きはですね、ナノギだったんですけども、帰りは観光センターまでしたいと思うんですが、そこまでのですね雰囲気をですね、味わっていただけたらいいなと思って今撮影しております。どうかな、ちょっと新緑が坂ですのでブレーキ踏まないとどんどん加速してしまいますね。はい、もうすぐ前後の滝の駐車場に出ます。正面に
鞍岳が見えてくると思います。はい、見えてきましたね。乗鞍岳ですね。はい、左手が善五郎の滝の駐車場になります。さあ、行きと帰り、これを帰りの今動画を撮っておりますが、どっちがいいのかな。本当はね、両方配信してもいいんですけどね。どうでしょうか。まあ、行きの動画アップして、下りの動画も見てみたいっていう方がいましたら、下りも配信しようかなと。どうしよう、ちょっと時間がどれぐらいなのかもちょっと読めてないんで分かんないんですけど、多分10分前後、1本の動画で10分前、まあ10分かかってないと思うんですけどね。電車じゃありませんから、車なんで、自動車ですから。はい、スキー場の一番下に来ましたね。山麓リフトに来ました。はい、鈴蘭地区の、もうすぐ下りますと、観光センターに着きます。綺麗な乗鞍高原を、皆さんに配信しています。はい、以上、乗鞍満喫でした。